ハイサイ、今日はちょっと照明を変えたいと思います。前ハイサイの事務所から勝手に変えて取ってきた照明が余ってですね、1個ね。だからここにつけたらどうかなと思って、キッチンも明るい方が使いやすいと思うんで、それをしていきたいと思います。かなりサイズは違いますが、取ってチェンジします。では取り外してみましょう。大体一緒なんで、構造は回転すれば取れます。OK、ターン式。お、これ初めて見るタイプだと。これも LED のやつですね。ガンガンいけるのかな。あ、いけたいけたいけた。これやばい、初めて見るタイプだ。わからん。あ、ツイストは一緒だけど、シーリングの形式が違うな。どうなってんだ。ネジか。マイナスドライバーかな。いや、プラスか。根幹は一緒かもしれません。ちょっと上物が違うってだけで。あとなんかこう、電気ついたままやるの怖くないですかって言うんですけど、まあスイッチと一緒ですからね。スイッチもこの電線が入ってて、真ん中にこのオンオフする、つくくっつかない、くっつくくっつかないっていうスイッチがあるだけで、構造は一緒ですね。電気もその導線の真ん中に照明器具が挟まってるだけなんで、そこでもオンオフ一緒ですよ、スイッチと全く。構造はそこの導線がついてるかついてないかっていう話だから、基本一緒なんで、どっちでも一緒です、構造は。だから電池のスイッチ機能と一緒ですよ、危険度多分。あー、なるほど、四角シーリングですね。一応一緒だ一緒だ、大丈夫大丈夫、一緒ですね。四角シーリングがあって、ただ逆側にこんな感じで元のライトが取り付けやすいように、ここに溝があって、二重になってるってだけですね。引っ掛けシーリングの二重バージョンになってただけです。ただでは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 、つけましょうか。かなりでかいぞこれ。あ、ついたー。あ、そっか、そもそも論だよね。色が違うって書いたんだから、色しこう、え、うん、オレンジね。そうでしたね。そうだよね、そのために変えたんだからね。完全に忘れてましたね。忘却の空でした。というわけで、この色だとキッチンがこういう感じね。全体的に橙色。元のやつは完璧な白色だったんで、だいぶ違うね。そっかそっか、暖色の方が美味しそうに見えるっていうのはあるんですけど、あれはまあ、完成形の話ですね。視認性は特に問題はないと思うけど、料理しながらの色がね。そっか、忘れてたな。明るさはめちゃくちゃいいかもしれませんが、コールがもう狭いと、でもそこまで周りが白だから反射してね、結構ちっちゃい光でも明るく見えるんですよね。白の方がいいかな、やっぱ料理中はね。画質の設定もね、大変なんだよね、いろいろね。カメラ用の設定も毎回結構いろんな場所でいじるの大変だから固定してるんですけど、いや、やっぱ戻すか、惜しいな。まあ人生うまくいかんもんすね。まあかといって別に必需だったわけじゃないんで、まあ明るかったら、もっと明るかったらいいのかなーって思ってたらやったんで、まあまあいいか。泣き惜しみしておきましょう、ちょっと。ああ、やっぱこっちの方がいいよね。そうっすね、白い方がいいね、ここね。まあこんな感じで、元に戻った。どうしよう、あの、LED ライト。ちょっとさ、これさ、売れないかな？もしかして。まだ使えるから。ないかな。売れたらいいよね。ちょっとね、やっぱ、使用してる段階で、こう、虫とか飛んできて死んじゃったりとかね、ホコリくずが多いんで、それを、まあ、洗って、拭いて、きれいにしてから、ちょっと売ってみようかなって。これで必要なものを変えたらいいですもんね。ね、一回洗います。いくらぐらいなんだかな。あと元は結構いいやつっぽいけどね。数千、1万円いく照明って今ないけど、あんま LED が流行ってるから、でもそんぐらいはあったんじゃないかな。数千円元は多分で、サイズもでかいんで、もしかしたら1万以上だったかもしれないですね、元はね。というわけで、だったら、まあ、中古ってだけで半値になって、そこから状態が入るでしょう。状態はサビとか入ってるから、そこまでいいやつではないんだことを加味すると、1000円ぐらいで売れたらありがたいな。
はい、こんな感じでだいぶ綺麗になったんじゃないですか。売るときまた洗うと思うんで、この辺は買う方すいませんって感じで、こんな感じぐらい最低限は洗ったんでいいですかね。あとはカバー洗って実際に売っていきましょうか。いくらぐらいなんだろう、本当に気になるな。あ、ちなみに表はバッチリ綺麗ですね。で、機能も全部してるんで機能的な問題は全くないですね。本当は多分照明と別で売るだろうけど、今回は同じ色、電球色の、これ電球も高いからね、言ってもね、割と今は LED が主流ですけど、これつけるタイプのやつの中ではこの細いしサイズもでかいから 34W27W 結構高いと思う。いいじゃん、状態いいとこでな、だいぶ。いやー、いくらなのか楽しみですね、実際。今、セカンドストアに向かっています。いやー、いくらになるのかな、100円か200円か。そんなことないよね、100円200円で何買うよ。だって来たらさ、キッチンペーパー1本ぐらいしか買えないんじゃないですか。あ、吉野家だ、吉野家があるよ。今ね、吉野家で月見牛丼、牛皿御膳みたいなのをやってますね。美味しかったですね、結構。美味しいんだけどさ、まず牛皿がさ、卵とじなんですよ、すでに。で、プラス生卵がついてくるんですけど、あれどうやって使うのが正解なのかな。僕は一回もうね、どう使うか分かんなかったんで、卵かけご飯にして一回ね、してその上にその牛の卵とじを乗っけて、もうドンとして食ったんですよ。で、それにおしんこ味噌汁を飲むみたいな感じ。何が正解なんだろうな。たまにね、吉野家のね、たまにあれですか、その季節的な食事、わかんないんだよね、どう食べればいいんだ。あ、買い取りをお願いしたい。買い取りです。はい。こちらですね。はい。12番でお呼びいたします。あ、わかります。こちらですね。お名前とお電話番号記入お願いいたします。すぐ終わるもんなんですか、査定。そうですね。大体動作確認含めて20分から30分ほどしかいただくかと。わかりました。店内でお待ちいただきます。そうですね。見ながら待ちます、ね。よろしくお願いします。はい。店内でお待ちいただきますということですので、ちょっとお待ちくださいませ。入ったお呼びですので、はい、こちらです。これ、はい。お願いします。照明器具売ってた。4000円から5300円くらいですね。同じようなシーリングライトは製造が2008年なんですけれども、はい、特に買い取りが10万以内のものをしか買い取りができなくて。ああ、そうなんですね。厳しいです。ああ、分かりました。はい。ちょっと古すぎて買い取れないんだって。セカンドストリートの目の前の金タコ食べる。キングタコスの、タコチーズジャンボタコチーズバーガー400円です。このでかさ、めっちゃでかいでしょ。マックの2倍ぐらいはある。具材はパティとミートとチーズレタスっていうシンプルな感じでございます。いただきます。いやー、買い取り無理だったか。調べたら他にも中古屋あったんで、そこに行ってみようと思います。最終漫画倉庫。ボリューム。パンは結構歯ごたえあるもちもちタイプですね。中までぎっしり。残っぽい。吉田さんです。目的地は左側です。お疲れ様でした。着いた。買い取りって、あ、シーリングは今やってないです、ね、やってない。あ、分かりました。ありがとうございます。出てほしいけど、
ちは。これって買い取りできますかね。見てみますね。受付しますので免許証ご提示の方お願いいたします。13番で呼び出し店内でお待ちください。店が50円に、あ、はい、よろしいですか、はい、こちらに、承認に丸と、50円の記入と下にお名前までお願いします。残念な結果になりましたね。一応物がね2008年でなかなか古いもんなんで12年前、だからってことなのかな。にしても安すぎた50円。今から三栄スーパーで何か買えるものあるかな。50円でわかんないけどちょっと見て買ってきます。50円のもんってないぞ。50円か、これキッチンペーパー50円のものマジじゃない。これ値段がね316円。ありがとうございます。50円でスーパーでは何も買えない。駄菓子か消費税分ぐらいしかないですね。という不甲斐ない結果になりましたが、まあいいでしょう。一応まあゴミも処分代もかからなかったし50円をもらえたっていうことですよ。本当だったら使い道がないから捨ててたものが売れたってだけでもまあいいのかなってふうに思います。うん、なかなか難しいですね。売るものはやっぱり新しいものとか綺麗なやつのまま売る想定があるんだったら箱とかついたらもしかしたら100円だったかもしれないし、いろいろね中古古物商ジャンルもね面白いですね。いろいろね、まあ、勉強になりました。であとはもうキッチンペーパーを事務所に持ってって終わりです。今日は2個あったもんが1個しかないかなっていうこと。